このまま別にパノラマではねえぞ。マジムービームービー。あー、遠くて伝わんねえな。本当に普通にすげえんだけどな。北側行ったら来るんだけどな、本当に。あそこどう考えても近くはいけないっすよ。これだって滑落したら死ぬし。もうちょい行けそうだけど。行ってみる？一回。なかなか過酷な。マジこれが最後に残す映像になんねえことになる。下が残した映像。